どうもこんにちは。今日はですね、宝満山に登ろうと思うんですけど、前回もまあ宝満山には登ったんですけど、今日はですね、僕のトレーランの練習方法第2弾ということで、宝満山から、山頂からですね、ここの鳥居のところまでですね、何分で下れるのかっていうのをやってみたいなと思います。でちょっとネットとかで調べたことはあるんですけど、なかなか、山頂から、ここの鳥居までのですね、タイムが書いてなくてですね、今回ちょっとやってみたいなと思います。で、多分基本的な下りのコースタイムは90分前後だと思います。なんでまあ、どれぐらいでいけるかっていうのを、まあ、トレランの練習も兼ねて今からやっていきたいなと思います。鎌戸神社からすぐ近くの、この鳥居がスタートですね。まあちょっと上りは、僕の下りの、やり方、走り方などを、まあ、少し説明しながら行こうと思うんで、そんなに急がずに行ってみたいなと思います。ちなみにですね、今日は、ちょっと下り、本気で走ろうと思うんで、荷物は、スマホと、このアクションカメラと、ポカリ500だけですね、できるだけ軽量で走りやすいようにしてます。一旦林道に出てます。舗装道ですね。上りの僕のコースタイムなんですけど、まあ、涼しい時期であれば40分切れるかどうかというところだと思います。でも早い人は、まあ、30分前後で行くみたいなんで、僕なんてまだ全然ですね。多分上りはきついからですね、下りで勝負をかけたいなと思います。今日のですねタイムの計測方法なんですけど、山頂の階段のところからですね、この腕時計プロトレックの、ストップウォッチ機能を使って、正確に測っていきたいなと思います。暑いですね。今日の予想気温は最高気温が37度、車の温度計では34度になってました。運動しようね。ここから登る人も結構いますね。ここから山頂までは 1.8 キロ。下りでは一旦ここでもちょっとタイムを見てみたいなと思います。下りの、僕が考える大事なポイントなんですけど、体力よりも足腰の強さと体幹とかバランス能力が大事になってくると思います。なんで体力がなくてもバランス能力、体幹がしっかりしていれば全然上り格上の選手にも僕は勝てると思ってるんですけど、それをいつかレースで証明できるといいですね。宝満山はこの石段が結構体力を奪いますね。初めて正面道を登った時はそれまで30キロの重走とかしたことあるんですけど、ここ1回登るだけで初めての時は筋肉痛になりました。なんでやっぱり階段を登るっていうのはまた違う筋肉を使うんでしょうね。下りはですね、体力は上りより全然いらないと思うんですけど、その分足にかかる衝撃が体重の何倍か
かかるみたいなんで、やっぱり足腰しっかり鍛えとかないと、あの膝の故障とかにつながると思います。まあ足腰のトレーニング何をしてるかっていう話なんですけど、僕はランニングしかしてないですね。あとは関係ないけど腕立て伏せ、意味ないか。足腰は関係ないですね。あと下りのポイント、僕が思うものなんですけど、判断力が大事かなと思います。結構なスピードで走って降りるんで、どこに足を置けばいいのかとか、そこの岩は滑るとか動くとかですね。なので的確に足場を選ぶことが下りかなり重要なポイントになると思います。あと万が一滑ったり、くじいたりした時はですね、もう運動神経に任せるしかないですね。夏ですね。暑い。あ、泣きやんだ。爆弾管理。下りはなんともないんですけどね。これ見ると、うんざりしますね。嫌だ。こんな、亀さんペースで。百段ガンギ登ってます。このペースでもきついです。やっと終わりました。あと 600m ぐらいですかね、山頂まで。よし、頑張ろう。今約40分ぐらい。着いた。宝満山山頂、見えますかね、登り。まあこの時期なんで51分48秒35。まあこんなもんでしょうね。ちょっと水分補給して下りタイムアタックしたいと思います。
下り何期も、下りは楽勝。ちょいちょい行きましょう。終わり100段階に。下りは重力に逆らわないんでいいですね。身を任せて降りると。林道終点まで12分50秒。よっしゃ、車より早く行けるかな。前のグレーの車と競争です。
18分37秒。なんとか、はあ、20分切りできました。暑い。はい、無事に車より早くゴール、ということで、無事に下ることができました。タイムは20分切れましたね。結構嬉しいです。ただ長距離のレースとかでこんな下り方すると足が全然持たないんで絶対ダメですね。もう一本限りの、アタックということで今回やってみました。トレランはですね、とても楽しいんですけど、上りは結構きつい方が強いんですけど、下りはですね楽しみの方が、大きいですね。山を走り抜ける颯爽感とか、まあ、気持ちよさが、とてもあります。あと、まあ、感覚的にはスノボで、滑り降りるような気持ちよさが、下りにはあるのかなと思いますね。なんで、まあ、安全の、確保しながら楽しく下るのがいいかなとは思います。ということで、今回は僕のトレラン練習法第2弾でした。次回もよかったら見てください。あとチャンネル登録よろしくお願いします。あ、ここめっちゃ涼しいな。